時は同じ気持ちになれた。その暁には毎日3時間は君のことを考えるだけじゃなくて、それを君に言うよ。僕それじゃあそんぐらいか。冒険は友達と一緒の方が楽しいよ。ああどのか。できるかな。誰も顔に雪玉を当てられてないよ。サモナーズリフトへようこそ。どうだこのケムクじゃ。ミニオン出撃まであと30秒。もっとゆっくり雪崩が起きちゃうよ。ゴリラが起こす前に。
ミニオンが出撃しました。口には気をつけな。痛い目に遭いたくないの勝てるで。のかどうか。足音よりうるさいものいびきぐらいだよ。이번에 왜 이렇게 느리지? 英雄ってのは勇敢で力持ちだなんてこと誰でも知ってる。でもその 시간이 秘 조금 密を 달라진 知っ 것 てる 같네. のはオイラだけさ。そんなことじゃないよ。 사이클이 바뀌었어. 아 이거 살면 꺼야지.
敵を倒しました。되려나? 아, 안 되네. 내 집으로 가자.鋼が宙を切り、蜘蛛の巣覆う糸が切れ、爪と毛に覆われし8本の足、危険な罠に囚われしは我が命。좀 남았네. お前が組むんだ。聞いてるか、ブランブルマスター。倒しました。もうルールなんてメガトンパンチでぶっ飛ばしちゃったんだ。怒られたって怖くないや。キリングスプリー。イエティ語で雪を表す言葉はいくつだ。じゃあおならは。いや、怖いから。
ました。終わるのはまだだぜ。道ならウィルンプにお任せさ。ウィルンプは物知りなんだ。敵を倒しました。敵を倒しました。あいつらは家を守ってただけだった。どの歌にもそんなこと言われてなかった。敵を倒しました。敵を倒しました。敵を倒しました。ダブルキル。味方がタワーを破壊しました。味方がタワーを破壊しました。味方がタワーを破壊しました。味方のタワーが破壊されました。
味方がタワーを破壊しました。아, 나만 죽었네?キリングスプリー、ダブルキル、トリプルキル。味方がタワーを破壊しました。シャットダウン。雪玉はただの雪玉じゃなくなるんだ。魔法を信じればね。ビクトリー。나이스. 다 잘해줘가지고. 오호. A 마이너스 받았네. 다 잘 컸어.
아, 안 보이는구나. 음흠. 여기선 안 뜨나? 아.
出るのかな。サモナーズリフトへようこそ。ミニオン出撃まであと30秒。そうなんです。今ならなんと1分につき295円であなたに息を飲むような経験をお届けします。無害なそよ風だと思いましたか？無害なそよ風だと思いましたか？無害なそよ風だと思いましたか？ミニオンが出撃しました。風を操る者としてきっと誰かがオイラたちの助けを待ってる。風邪ぐらいひくんだから。はい、そうなんです。今ならなんと1分につき295円であなたに息を飲むような経験をお届けします。風を操る者としてお前ら風が吹くのから前の悪にここまでだ。目を閉じた方が世界が面白く見える時があるんだ。グロブリン悪いやつってこと。
女はささやき呪文を唱えり、英雄たちはたけり声を上げり、栄光のため自由のために。しかし戦士たちの悲鳴は暗く氷にとらわれる。これはリサンドラに教えてもらったんだ。일단은 아이고 오케이.ファーストブラッド。もし何でもできるとしたら何がしたい？それは冒険じゃないよ。オオカミは吠えっぱなしで木が眠れないみたいだ。静かにしてるぞイルプ。あ、こんばんは。ああ、ロシア人ですか。遊びたいです。英雄ってのは勇敢で力持ちだなんてこと誰でも知ってる。でもその秘密を知ってるのはオイラだけだ。敵を倒しました。안 되겠다요. 아, すみません。敵を倒しました。見えなかったんだ。忘れました。教えてくれてありがとうございます。よかった、ウィルンプがいてくれて。
味方が倒されました。敵を倒しました。敵を倒しました。コツはないけどコツコツとってね。カモビ。間もなくあなたのチャンピオンが倒されました。우리했네.もっとゆっくり雪崩が起きちゃうよ。オイラが起こす前に。敵を倒しました。味方が倒されました。아, 손했네.
味方がタワーを破壊しました。 敵を倒しました。味方のタワーが破壊されました。もうルールなんてメガトンパンチでぶっ飛ばしちゃったんだ。怒られたって怖くないよ。何歩歩いたか数えるか。171、17112。アンストッパブル。シャットダウン。味方がタワーを破壊しました。こっちはウィルンプに乗ってるんだ。イエティからも勝負からも降りるもんか。
破壊しました。味方がタワーを破壊しました。助けなきゃ。捕まるもんか。敵のキリングスプリー。シャットダウン。敵を倒しました。よかった、オイラもだよ。敵を倒しました。味方がタワーを破壊しました。敵のランプ、敵のダブルキル。
振り落とせ。味方が倒されました。敵を倒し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 ました。味方がタワーを破壊しました。味方がインヒビターを破壊しました。味方のタワーが破壊されました。いいよ、ケムクジャラシ。敵を倒しました。シャットダウン。冒険者諸君、恐れることはないぞ。毛皮がくすぐったいよ。敵のキリングスプリント。敵を倒しました。
敵を倒しました。味方がタワーを破壊しました。間もなく敵のインヒビターが復活します。敵を倒しました。雪に足跡を残していこうよ。助けなきゃ。サモナーが復帰しました。味方が倒されました。大たけびだ。なんだよかっこ悪い。シャットダウン。シャットダウン。いや味方のタワーが破壊されました。ウィルス、フレイオルドはオイラたちが守る。こんなに時間かかるとは思わない。イエティ語で雪
言葉はいくつあるの？じゃあおならは？やっぱり味方のタワーが破壊されました。世界を救いたいならまずは世界を知らないと。敵を倒しました。味方のタワーが破壊されました。よかった、オイラもだよ。シャットダウン。敵のキリングスプリーン。敵を倒しました。
敵を倒しました。ずっと動かないでいたらきっと誰もオイラたちが見えなくなるよ。オイラがお前を見つけられないことないだろビルンプ。langsung cariku. 道ならウィルンプにお任せさ。ウィルンプは物知りなんだ。ルヌとウィルンプいざ参上。敵を倒しました。
方のインヒビターが破壊されました。味方のタワーが破壊されました。歌にならなきゃ英雄にはなれないだろ。破壊されました。敵を倒しました。敵を倒しました。まもなく味方のインヒビターが復活します。味方が倒されました。敵を倒しました。ウィルンプは暴されるのが趣味なんだ。味方のインヒビターが破壊されました。味方が倒されました。敵を倒しました。間もなく味方のインヒビターが復活します。
キリングスプリー。間もなく味方のインヒビターが復活します。よかった、オイラもだよ。間もなく味方のインヒビターが復活します。ビリになった方がイエティの真似。二人一緒じゃビリはないか。シャットダウン。敵を倒しました。敵を倒しました。에? 지금 바로 이거 치는 게 맞잖아.敵を倒しました。味方がインヒビターを破壊しました。味方がタワーを破壊。シャットダウン。ビクトリー。 카카했다かな? 아, 메시지가
いよいよ勝ちました。1時間もかかってるのびっくりした。ない。時間が合うとき遊ぶ。はい。ベッド起きたから大丈夫。いやー、足や。はい、こちらこそよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい。
ジャングルできますか？いきますよ。ジャングルします。はい。それじゃあ僕は操作開始よ。さあ操作を続けましょう。サモナーズリフトへようこそ。ミニオン出撃まであと30秒。ミニオンが出撃しました。外す？私が？ありえないわ。法のさパトロールを続けるわ。ファーストブラッド。
ハットトリックをお望み？ここですよ、ここ。正直に捉えた。私と勝負したい。サモナーが退場しました。私の提供はおもちゃじゃない。悪党が多くて忙しいわね。サモナーが復帰しました。これは負けそう。しい足跡。敵を倒しました。了解。徹底操作。銃を抜けられると興奮するでしょう。ヘッドショット。法の裁きを受ける。たまんない。追跡気球。敵を倒しました。私と勝負したい。敵を倒しました。味方が倒されました。悪党が多くて忙しいわね。私に任せて。
外す？私が？ありえないわ。パトロールを続けるわ。ハットトリックをさあ、操作を続けましょう。キリングスプリー。敵を倒しました。了解。徹底操作。追跡ってさ。本チャプリを検査。私に任せて。照準。味方が倒されました。アンストッパブル。ハットトリックをお望み？
外す？私が？ありえないわ。さあ、捜査を続けましょう。私と勝負したい？タワープレートが間もなく破壊されます。味方が倒されました。変身。私の手錠はおもちゃじゃない。新しい足跡。ドミネーティング。アクセルシャットダウン。了解。徹底捜査。されました。敵を倒しました。追跡って好きよ。レジェンダリー。敵を倒しました。ナイスです。ハットトリックをお望み？味方がタワーを破壊しました。外す？私？ありえない。ショット。パトロールを続ける。味方が倒されました。
ェンダリー。あ味方がタワーを破壊しました。了解。味方のタワーが破壊されました。徹底操作。私と勝負し私に任せ。味方がタワーを破壊しました。さあ、操作を続けましょう。敵を倒しました。シャットダウン。ハットトリックを踊る敵のダブルキル。味方がタワーを破壊しました。私の敵はおもちゃです。ビクトリー。僕はもう寝なきゃ。また、はい、私も寝ます。はい。はい、ありがとうございました。はい。お疲れ様でしバイバた。お疲れ様です。